どうもどうもじゃあね、うつまろでございます。私めですね、うつ病地獄で苦しんでいるのですが、日々そんな思いをこの YouTube 地獄ポエムでですね、語りながら気分転換しているのでございます。今日は東京スカパラダイスオーケストラがですね、新しくミュージックビデオを発表したニュースを皆様にですね、紹介したいと思います。こうやって新しいミュージックビデオのプロデュースがされるニュースって久しぶりでしょね。コロナもだんだん収束してきたのかななんて思うのでございます。私ですね、結構 OL 線に乗るんですよね。だから OL 線のシーンが結構見応えがあるミュージックビデオでしたね。アルゼンチンにはあんまりゆかりはないのですが、でもそういうですね、架け橋的な作品ということで面白いんじゃないかななんて YouTube で見ていて思ったのでございます。はい。というわけでございましてですね、志村けんさん亡くなっちゃいましたけど、私現在31歳なんですが、中学生くらいの頃に志村けんさんがですね、チューハイの CM やっていてですね、スカパラのオーケストラがですね、一緒に演奏してコマーシャルやってブームになったりとかしてたんですよね。それ見てかっこいいなと思って、私もですね、楽器の一つでもできたらこんなうつ病になってなかったんじゃないかななんて思うんでございますが、人の悔やんでもしょうがないのでございますが、これからもスカパラさんにですね、かっこいい音楽作ってもらって楽しませてもらいたいななんて思っております。では今日の地獄ポエムはこれでおしまい。チャンネル登録とですね、グッドボタンお願いします。